皆さんこんにちは、リコです。各自治体独自の給付金が決定しています。本編では現在分かっている情報を分かりやすくお伝えしてまいります。ぜひ最後までご覧ください。今回の動画の目次はこちら。概要欄に目次を設定していますので、見たいところにスキップしていただけたらと思います。こちらのチャンネルでは様々な自治体の支援策の紹介やお金にまつわる生活に役立つ情報を配信しております。他の動画も見ていただけたらとっても嬉しいです。本編は国が定めるものではなく、各自治体が独自で行う給付金支援策の紹介となります。それでは早速本題に参りましょう。新潟県妙高市、物価高が市民生活を直撃していることから、灯油購入費などとして1世帯ずつ5000円から3万円の給付金を支給する方針を示しました。また18歳以下の子供のいる世帯には子供1人当たり1万円を支給することも明らかにし、関連議案を市議会12月定例会に上程するとしています。子育て世帯物価高騰対策支援給付金について、支給対象者は以下の通りです。基準日を令和4年12月1日とし、基準日現在で妙高市の住民基本台帳に登録があり、1つ目、基準日現在の児童手当受給者、2つ目、児童手当受給者からの現況届により所得限度額を超過し資格消滅した特例給付受給者、3つ目、基準日現在で平成16年4月2日から平成19年4月1日までの間に生まれた子のみを養育する方、4つ目、高校生が委託されている小規模住居型児童養育事業者もしくは里親、または高校生が入所入院している障害児入所施設等の設置者、5つ目、基準日以降令和5年3月末までに生まれる新生児の養育者、このいずれかの要件に該当する方としています。また公務員を含み対象者の所得制限は設けないとのこと。給付額は児童1人当たり1万円、先ほどの支給対象者1つ目に当てはまる方は申請は不要とのことで、12月7日に案内を送付済みで、支給日は12月26日とのことです。対象者2つ目から5つ目に該当する方は申請が必要とのことで、対象と思われる方には書類を送付済みとのこと。令和5年3月31日までに申請をしましょう。なお、灯油購入費などとして1世帯あたり5000円から3万円の給付金については、市のホームページにまだ掲載がなかったので動向に注視していきましょう。東京都練馬区、急激な円安を背景にした食料品等の物価上昇が拡大・長期化する中、真に生活に困窮する区民へのさらなる支援として、低所得の子育て家庭に対して、区独自に子育て家庭への臨時給付金を支給するとのこと。支給対象者について、令和4年12月1日以降、練馬区に住民票があり、児童を養育し、1つ目、令和4年度子育て世帯生活支援特別給付金、国の給付金を練馬区で受給している方。2つ目、令和4年5月分から令和5年3月分のいずれかの月から児童扶養手当を受給している方。1つ目または2つ目に該当する方としています。給付額は児童1人当たり10万円。対象となる方には12月中旬以降に順次お知らせを送付し、12月下旬以降に順次振り込みを開始するとのことでした。なお、申請は不要とのことです。千葉県鴨川市、鴨川市ではエネルギー食料品価格等の物価高騰に直面する子育て世帯を応援するために、鴨川市子育て世帯生活支援給付金物価高騰対策として児童1人当たり2万円の現金を支給するとのことです。支給対象者について、1つ目、令和4年12月1日基準日現在、市の住民基本台帳に登録されている平成16年4月2日以後に出生した児童の父母など、2つ目、令和4年12月2日から令和5年1月31日までの間に出生し、市の住民基本台帳に登録された児童、新生児の父母など、
このどちらかに該当する方としています。給付額は児童1人当たり2万円。支給時期や手続きについては、市から児童手当の支給を受けている方は、申請等の手続きは必要ありません。該当する方にはお知らせを送付し、12月下旬に振り込み予定。市から児童手当の支給を受けていない方については、中学生以下の児童がいる世帯を除く、高校生などの父母、または父母が公務員である方などは申請が必要です。該当すると思われる方に申請書を送付し、12月下旬を予定しており、申請期限は令和5年2月28日とのことでした。富山県富山市。新型コロナウイルス感染症による影響が長期化する中、物価高騰に直面している子育て世帯の生活を支援するため、臨時給付金を支給するとのこと。対象児童は1つ目、平成19年4月2日から令和4年9月30日までに生まれていること。2つ目、令和4年9月30日時点で富山市に住民登録があること。一つ目、二つ目の両方に該当する児童としています。支給金額は対象児童一人につき2万円。支給対象者については、対象児童の保護者などとして、所得制限は設けないとのこと。申請の有無について、令和4年9月分の児童手当を富山市から受給している方、または令和4年9月中に児童が富山市に転入、または出生された方は申請が不要で、令和4年12月28日に児童手当の口座に振り込み予定とのことです。児童手当制度の所得上限限度額以上のために児童手当を受給していない方、または公務員の方などは申請が必要であり、令和4年12月末に申請書などを送付予定とのことでした。申請時期は令和5年2月28日必着ということで、期限を過ぎた場合には申請はできませんとのことで注意しましょう。ここまで各自治体の情報をお伝えしてまいりました。新潟県妙高市では、市長就任後初の定例記者会見を開いて、物価高や燃料高で大変な思いをしている市民の生活を守りたいと述べ、子育て世帯やそうでない世帯へも分け隔てなく支援を行うとのことでした。これからも市民のために活躍してほしいですね。そして練馬区の児童1人当たり10万円もかなり大きい金額ですよね。1世帯ではなく1人当たりなので、多子世帯の方はとても助かりますよね。気づけばあと1週間くらいで今年も終わりなんですが、皆様はどんな1年だったでしょうか。私はこの1年でリスナーの方との交流が広がって、とても幸せとやりがいを感じた1年でした。そして来年は少しでも明るいニュースが多く出ることを願いたいですね。今年は結構暗いニュースが多かったなという印象なので、来年はもっともっと皆様の笑顔が増えますようにと願っています。それでは最後に本日の一コマに参りましょう。家計管理や支援制度、副業についてサクッと紹介していきます。本日のテーマはこちら、遺族年金について。遺族年金とは、国民年金及び厚生年金の被保険者、加入している人、もしくは被保険者であった人、加入していた人が亡くなった時に、その人によって生計を維持されていた遺族に対して、生活を保障する目的で支給される公的年金のことです。つまり、国民年金や厚生年金の被保険者が亡くなると、遺族には遺族年金が支給されるんです。遺族年金はこの2種類。1つ目、遺族基礎年金。2つ目、遺族厚生年金。自営業フリーランスは遺族基礎年金のみ、会社員は遺族基礎年金と遺族厚生年金の両方がもらえます。受給額は家族構成などによって変わってきます。受給額の一覧表はこちら。大きい画面で見たい方はブログでご覧くださいね。概要欄上部に掲載してあります。遺族年金では足りないということで、別の生命保険が必要なら選ぶのは掛け捨てがいいでしょう。収入保障保険もしくは定期保険がおすすめです。
収入保障保険とは、被保険者が死亡または高度障害状態になった時に、毎月一定額の死亡保険金を保険期間が終わるまで年金形式で受け取る保険のこと。定期保険とは、保険期間が一定の死亡保険のことで、契約時に定めた期間中に亡くなる、または高度障害状態などになった場合に保険金が支払われる保険のことです。万が一に備えておく、考えておくことも重要ですね。その他、様々な生活に役立つ情報を掲載しているブログは、概要欄上部に掲載しておりますので、ぜひチェックしてみてください。皆さん、いつも高評価やコメント本当にありがとうございます。これからも給付金やお金関連、様々な分野で皆様の生活のサポートができるよう頑張りますので、高評価とチャンネル登録の方もぜひよろしくお願いいたします。この動画が皆さんの参考になれたらとても嬉しいです。それでは次回の動画でお会いしましょう。今回の動画は以上になります。最後までご視聴ありがとうございました。